学校以外の活動でいろいろな踊りだったりとか、太鼓だったりとかいろんな活動がありますが、町内の各学校にも伝えられているさまざまな伝統芸能、子どもたちが守っているものがあります。小学校でもあるし、中学校でもあるし、高校でもあると思います。この後は、中学校に伝えられている、代々受け継がれている太鼓演奏、今日は皆さんに実際こうステージでいろいろと披露していただいているわけですけれども、この後は映像でご覧いただきたいと思います。本当はね、実際にここで太鼓の音を響かせていただいて、この床から伝わってくる振動とともにその太鼓の音を感じていただくのが一番なんですけれど、次は映像でご覧いただきたいと思います。まあ、こういった形で、ご覧いただくというのもまた、楽しんでいただけるのかなと思いまして準備をさせていただきました。それではご紹介いたしましょう。続いては山田中学校で山中太鼓です。山田中学校には受け継がれるべき伝統が数多くあります。その中の一つが応援団による太鼓演奏です。山田中学校では行事の際に応援団が太鼓演奏を披露するそうです。本日は今年の和田摘祭で発表した太鼓演奏を映像でお見せいたします。迫力あふれる演奏をぜひご覧ください。それでは山田中学校で山中太鼓です。ご覧ください。Thank you.
ありがとうございました。ありがとうございました。山田中学校で山中太鼓をご覧いただきました。映像ではありましたけれどもね、またこういった機会で実際に皆さんの前で演奏していただける時が来ることを願って、はい、まあ、映像でも迫力満点でした。ありがとうございました。それでは映像でご覧いただきました。この後は皆さんにもこの会場の空気が動くのを感じていただきたいと思います。皆さんそれぞれの地区で、踊り継がれている、語り継がれている、いろんな受け継がれている伝統があると思います。もちろんご自身出身の地域のものは守っていきたいと思うでしょうし、皆さんお好きだと思います。次に出演してくださる皆さん、本当にこの踊りが大好きなんだなということを私常々感じております。